はい、こんにちは。五右衛門の浜田です。万華鏡おうちご飯ということで、普段の食事の風景をということなんですけれども、僕は今、同期が2人住んでいた、もともと2人住んでた家にちょっと居候という形で3人目で住ましていただいてるんですけれども、その僕以外の2人が結構その食べ物や食材をいっぱい買って冷蔵庫に入れてることを僕は知っているので、それをちょっとその生かしていただいて体を大きくしているという状態に結構あるんですけれども、今もちょっと家に一人しかいないので、ちょっとでは冒険させていただきたいと思います。いいですね。はい、ということでゲットしました。飲み物が5ミニふわほろエアインチョコサンド、いいですね。とバナナマフィンですね。これをでは生かしていただきたいと思います。一応手だけ合わせていただきます。代わりに大きくなるからねということで生かしていただきます。うまっ、うまいうまいうまい。自分で買ったらこんな美味しくないですからね。5ミニいいですね。食物繊維6000とビタミン C300、 いいですね。代わりにお腹の調子整えてあげるからね。うまっ、うまい、うまっ。全部いったら、全部いったとき、もしあれこれ俺のジュースとかパンはってなったとき何にも言えないんで、これちょっと残しとくのが仲良くする秘訣ですね。ちょっともう一口。あー、うまい、最高ですね。はい、ということで万華鏡おうちご飯以上になります。ありがとうございました。